はい、無事にですね、ホテルに着きました。今回のホテルはですね、割と広いんですよ、お部屋が。なので、ちょっとルームツアーでもしてみようかなと思います。アパートメントホテルにしたので、キッチンがついております。こういうのは何気に便利です。で、嬉しいのがですね、バスタブ付きなんですよ。私、これ優先で選びましたからね。バスタブ付きでーす。で、こんな感じなんですけれども、そう。皆さん、私の旅の音もですね、罪の、何でも系です。で、保湿、大きすぎるんじゃないかなと思ったんですけど、リプティックのこれ持ってきましたね。パリにはコンディショナーがないから持ってきました。これね、固形のコンディショナーなんですけども、すごいサステナブルにこだわってるのと、普通のやつよりもめっちゃ3倍くらい確か使えるのかな、大きさ的には。軽くて保湿もしっかりできるというので、おすすめかなと思って持ってきました。まず第一の部屋でございます。結構広いです。いろいろインビテーションが来ております。アンリアレージですね。卓球のボールみたいなやつにアンリアレージの刻印とかされてて、あと今回のテーマ、オブジェクトが入っております。カサブランカ。何かしらの陶器が入っているんですね。ポルトガル製のお茶碗になっております。アジアっぽい柄と下はこう、海の形になってるか、地中海みたいな柄なんですかね。イザベル・マランですね。タバスコですよ、タバスコ。私の予想だと、メキシコとかそこら辺のカルチャーかなーとか、そういうものを想像したクリエーションになってるのかなと思うんですけど、間違ったらちょっとわかりませんけど、すいませんが。はい、これはですね、ロエベ、壁とかに飾る絵みたいのに、が送られてきていて、この部分。はやっぱりロイウェイのレザーの枠になっていて、この中に何月何日どこそこみたいな書いてあるというわけですね。幼児さんですね。幼児山本。ナイロン地の人の横顔を向いた、もしかしたらこういうヘルメットみたいなのを被った人が出てくるのかな、出てこないのかな、みたいな感じですかね。今回もドルセのキャンドルに助けられております。いい匂いです。いい匂いだったらね、大抵のことは乗り越えられます。で、今回は4時30分の匂いにしております。そしてですね、もう一個あるんですね、お部屋が。ドーン。無駄にでかいベッドルームですかね。こんな感じになっております。というわけで、これから第1本目のショーに行ってこようかなと思います。じゃあにー。バケラのショーに行こうかなと思います。で、その後に、8時から CFCL があって、デイワンはフィニです。ちょっと頑張ってきます。バケラのショー会場、こんな感じになっております。で、すごい珍しいなと思うんですけども、若手なのにすごいね、注目度が高いのがすごいたくさんいる。しかもデイワンなのに、たくさん、こんなに人がいるとは思いませんでした。多分すごい、注目なのかなと思います。毛皮とかいいですよね。ゴージャスな世界観っていうのはすごい伝わってきますね。次のルック、私めちゃめちゃ好みです。バケラ私すごい好きかもしれないです。すごい今旬っぽいな、今っぽい服作るなって感じですかね。なんかこの顔に巻いてるやつ可愛いですね。顔が可愛い、顔巻いてるやつ可愛い。あとこのルックもすごいかっこいいよ。見て、このなんかケレン味があるモデルさんのあれ良くないです。見て。なんだこれ。
ですね、結構ね、こんな感じ。最後のショー待ちたいと思います。始まりました。いつもの CFC のあの伸び伸びの薄い生地バージョンみたいなのがすごい気になりました。薄いバージョン。ここまで薄いの結構好きだなと思いますね。あとなんかメンズの層が厚いなっていう感じかな。前もメンズ少なかった気がしてるんですけど、キラキラかわいいやん。フィナーレです。ホテルの近くのレストランに来ました。多分伝統的なフレンチみたいな感じかな。サーモンです。なんかの煮込みです。はい、おはようございます。ショレです。今日はですね、パリコレデイ2ですね。今はですね、最初のショーに向かっているんですけども、今日はですね、どこに行くかと言いますと、まずワインスタントに行って、その後にアンリアレージに行って、ちょっとおすすめのプレゼンテーションがマレの方であるというので、行ってみようかなと思います。パリはですね、昨日すごい雨降って寒かったんだけど、今日はまあ寒いっちゃ寒いけど、なんか天気も良くなったし、ちょっとやる気があるという感じですかね。じゃあ早速行ってみたいと思います。じゃあねー。はい、ワインサントこんな感じです。インタビューされてます。なんかすごい来てます。これをワインサントかな。ギリ始まりそうなところに入れてもらいました。ワインサントはもともとゴルジェ出身で、すごいカービィな服が特徴なのと、すごいこうバーンドレッシーみたいな感じが特徴かなと思ってます。で、もともとあとダンサー出身ということもあって、そういう要素がある服が見られるんじゃないかなと思って見ております。ファーストルックです。おお、テンション高い。あみあみ。うろこ？すごい、このウエスト見てみて。綺麗。コルセットかっこいいですよね。このシャツに編み編みって感じですか。
石川さんかな、石川県のキャラクターこんななんですよ。これもいい、ボディタイツにロングコート、前回のパリコレ動画を見た人は、あれなんか見覚えあるぞと思う人が多いんじゃないでしょうか。私が、絶対パリで一回は行くというサンドトレ通り の、 あのカフェにいるんですけども、20分くらいあるのでちょっとお茶しておきたいなと思います。普通にガチョウがいる、あのなんていうの、アフラックみたいな、ガンガン言ってかわいいよ。ほい、バイバイ。はい、そしてですね、ディオールの紹介場にやってきました。毎回同様、チュイルリー公園ですね。今日のこの日のためだけにこの大きな箱が作られて、ゲストを迎えているってわけですね。もうこの段階ですごい人だかりですね。どうしたん？なんかすごい、なんかすごい、なんかすごい。今ちょうど2時半とかなんですけども、聞けばこのあの水色のファンの方たち、朝の9時くらいからずっとここに待機したということで、すごいことになってますね。はい、中入ってきました。こんな感じです。なんか全体を竹の空間がすごい覆ってる感じですかね。ちょっとバンブーっていうか、あで後ろに絵があって、なんかこうなんだろう、踊る人なのか兵隊なのか、どちらとも取れるような感じの、すごいなんかこう人形みたいな、竹かな、なんか作った人形が飾ってありますね。女の人にも見えるし、なんか甲冑着てる人にも見えるし、今回はどんなディオールドワールドが広がるかすごい楽しみです。始まりました。
ナル来た。このマニッシュな男の人もマニッシュな感じ。シーズンこう仕立ての良さみたいのをすごい感じるシーズンですね。やっぱりでも靴がポイントかなと思いますね。スプーンヒール使ってるなーって。だからちょっとクラシカルにも見えるかなと思います。これ私好きなやつや。ひらひら可愛いやん。フィナーレです。なんか今シーズンは私のその見解ですけども、すごい色をぐっと絞ってシックにミニマムに仕上げたなーっていうのが印象でしたね。で、さっきの時計のモニュメントとか四方八方に描かれた絵とどういう関連性があるんだろうってもっと考えながら見て、色とかのインスピレーションソースをあの絵だったりとかモニュメントに受けてるのかな。だからこうベージュ黒、ちょっと金色でも黄色なんだけどすごくこう沈んだというか朝露みたいな金色っていうんですかね、みたいなもので構成されてて、大人の洗練っていうのを見た感じがしましたね。またアンリアレージは時間があるんでカフェしてるんですけども、めちゃめちゃ雰囲気いいですよこれ。なんかフラット入ったんですけども、何がいいってスタッフさんがスカートなんですね。こんなかっこいい店員さんなくない？みんなねスカート履いてるんですよここの店員さん。はい、次の会場に着きました。アレキサンドル三世橋なんですけども、川のたもとでなんかやるらしいですよ、アンリアレイジが。今橋の上から見てるんですけど、めちゃいっぱい人がいます。でちょっと見てもらっていいでしょうか。どなたかの頭の上にヘリコプターがついてるんですね。そうなんですよ。今回多分ドラえもんとのコラボがなんかあるらしくって、その関連でちょっとつけてるのかもしれないです。ちょっとよくわかんないですけど。 Thank you。 なんかもらいました。あ、ドラえもんのヘリコプターをもらいました。つけるということでしょうか。これ今回インスタレーションなのかな、ショーじゃなくて。あ、昔もやくんが東京でやった丸三角四角シリーズの球体に洋服着せて服にしたっていうシリーズあるんですけど、そのシリーズのリーボックコラボとかになってるのかな。例えばこの三角だったら三角に洋服着せてそれを人間に付け替えたらこんな感じみたいな。いいですね、ムッシュが律儀にタケコプターつけてますね。かわいいですね。今回、アンリアレジ3つのコラボをしているんですけども、ヘルノのラインとこっちにあるリーボックのラインとドラえもんのコラボ、トリプルコラボでやっているっていうことでしたね。ドラえもん、ドラミちゃん、あ、四角いのがのび太くんか。手前のが多分スネオとかジャイアンとか静香ちゃんとからしいです。はい、改めましてお名前をお伺いしてもよろしいでしょうか。こんにちは、ゆいです。ゆいちゃんです。半年ぶり。はい、半年ぶり。今回も、アシスタントをよろしくお願いするわけですけれども、よろしくお願いします。お願いします。ケイドカと一緒に行こうね。はい、それじゃあにー。はい、今日最後のショーはですね、LVMH のセミファイナルに入ったバートレイトというところなんですけども、プレゼンテーションが始まるとのことなんで、今こんな感じになってます。まあ、でも着てる人たちの筋はなんかちょっとかっこいい感じの人たちが多いかなと思います。ファーストルックです。すごいこうなんていうんですかね、ミニマムなクリエーションだなと思います。そぎ落とした系っていうんですか。
作りだなと思ったら、デザイナーさんが、テーラリングだったりとか、ビスポークを学んだ人だということですね。それ綺麗なもの作りだな。2020年にブランド始めたばっかりということで、割と若いブランドなんですけど、すごい作りがしっかりしてて、あとクラフトマンシップを大事にしてるっていうことでしたね。エイジレスっていうのも、その歌ってることもあって、モデルさんがすごい味のある人が多いですね。このスウェードとかすごい美しくないですか、ドレープの感じとか。沖縄です。はい、今終わりました。いやー、いいもん見れましたね。今日の夕食はこちらです。レバノン料理食べに来ました。こんなフムスだったりとか、これがずっと食べたかったやつです。カリフラワーをゴーンってこのまま焼いたってやつ、これすっごい美味しいんですよ。お魚の何かです。美味しそうです。パリコレデイ3ですね。デイ3はですね、どこから始まってきたと言いますと、デルボーですね、バッグのブランドのプレゼンテーションに行って、アンダカワに行って、キャー、その次ドレスにも行きます。はい、ここです。よいしょ。本社兼アトリエを再現したと。すごい。これが1週間くらいかけて作られるわけですね。基本的にデルボーでは1つのバッグを最初から最後まで1人の職人が作るんですよ。そこ1つ責任を持って仕上げるっていう。なので実はよく見るとちょっと1つ1つ微妙に味があるんだ。個性があって、自分たちでは見分けられるらしいです。すごい細かい作業。すげー。新作ですか？このデザイン自体はもっとちっちゃいバッグですでに出てるんですが、この大きさすごいかっこよくないですか？あ、三角形、台形になるんだ。アームも切れます、こうも切れます系ですね。この大きさ私すごい好きです。しかもちゃんと D なんです。仕事してる。すごい。もうデルボーの代表的な作品がすごい。しかもいろんな種類、大きさも素材もいろんな形が、結構メンズサイズくらいでっかいですね。大きい方がなんか可愛い感じする。あ、すごい機能性までちゃんと。面白い。とりあえずデルボー終わりました。すごい面白かったなと。こんなに古いブランドって知らなかったのと、こんなにこう、なんだろう、職人さんをリスペクトしてものづくりしているっていうのが知らなかったから、学べてすごい良かったなと思いました。やっぱこういうストーリーを知ることで、よりなんかブランドに対する愛着だったりとか、ものに対するこう大事に使おうっていう気持ちが芽生えるなと。見た目の可愛さでパッパッと買うとかも楽しいけど、そういうのを一個一個知って丁寧にものを選択していきたいなっていうのを改めて感じました。さあ、その次はですね、大好きなアンダーカバー行ってきます。じゃあねー。アモン、ラスファン、Thank you。 ファーストルックです。こんな無音も珍しいですね。Always, she wakes up just before the alarm goes off. As always, she looks at the clock and smiles. 前回と打って変わってストリートというか日常着っぽい落とし込まれ方だけど、今日普通なんだけど普通じゃないみたいなギミックが来てる。 As always, he's still in his dreams, any of them. At work, who? But they laugh it off. Then at home, a son has to do his homework.While she buys groceries, so once a week does the washing. She loves staring at the washing machine as if it was a TV set. Or watching the remote controlled vacuum clean. She needs to leave a light on, but the door has to open. Hey.
今無事、アンダーカバーが終わりました。あの音のない世界っていうのがこれだけこうすごいいい意味で緊張感があって集中してものを見ることができたかな、服を見ることができたかなって思いました。欲しいのがめちゃめちゃすごくいっぱいやつのトロンプリーのやったりとかキラキラしたのがなんかこう端っこにこうベラベラなってたりとかすごい自分が普通に着たいなって思うものがいっぱいありました。さあそして次はですね、ドレスファンドって行ってきます。じゃあねー、こんな感じになっております。アンナです。アンナです。アンナデルロッソです。こんな感じです。こんな感じです。多分まだ始まってないから調子乗ってますけどそろそろ座れって言うんですか。アナウィンターです。アナです。まあ、いろんな人いますね。よし、とりあえず適当に座りたいと思います。ファーストルックです。なんかすごいこうドリスっぽい色使いだなと思いますね。パステル使いの感じとかパステルの組み合わせ方とか。色で見せてるって感じがしますかね。色の組み合わせ方とか。キラキラしたものとか柄みたいなのが割と少なめで色をどうこう重ねるかとか合わせるかとか組み合わせるかかなと思いました。本当はね、私はねドレスの親に感謝したい。なんかあんな才能を産んでくれてありがとうって。というわけで次カサブランカ行きたいと思います。じゃあね。はい、今カサブランカの会場に来ました。こんな感じ。いっぱいいますね。セレブみたいな人がたくさんいっぱい来ててそういうことになります。こんな感じです。吊り鉢状になった舞台型の、会場になって結構古いね場所なんですけども、ちょっと回ってみようと思います。
常の差し色で遊ぶって感じのスタイルが多いかなと思いますね。でもなんかやっぱカサブランカっぽいこうビビッドさっていうのを白の中にも感じるけど、どういうことなんですかね。黒のルックも始まりました。また白とは対照的に本当に黒一色って感じの。コントラストかな。あれです、この色使い見てると雪の中のカサブランカみたいなイメージがします。このスキー場の中のカサブランカっていうんですかね。次向かうのはですね、私あの2020年にリゾーリから写真書を出したんだけれども、あのリゾーリのフラッグシップショップみたいなバーなのかな、なんかそういうところがあって、そこに行ってみたいなと思っております。ここですね。なんか今日イベントやってるのかな。あったあったあった。こういう空間に自分の本があるというのは感無量でございます。元気にしてたか。そしてですね、ご飯はですね、リゾーリのあの本屋さんの近くの、魚専門店みたいなところのレストランに来てみました、ね、こんな感じです。で、奥もあるよみたいな感じですかね。ホームメイドサーモンのやつと貝が来ました。メインディッシュがマグロのたたきでございます。はい、デザートはクリームブリュレなんですけれども、ここのお店の一押し名物ということで食べてみたいと思います。はい、夜ご飯終わって今からお家に帰るところです。とりあえずこんな感じでパリコレ YouTube ボリューム1は終わりたいなと思います。3月はですね、めちゃめちゃコンテンツが多くて、なぜならまあパリコレやるでしょ、でトークレもやるでしょ、あとねもう一個スペシャルコンテンツもちょっといろいろ用意しているものがあって、怒涛の配信日ラッシュになっているのと思うので、もしかしたら見逃しちゃうかもしれないので、よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。そしたら見逃さないのでオンタイムで見るかなと思います。じゃあねー。